出るのか出るのか出るのか、アメさん出るのか、アメさん出すのか、はい、じゃあ行ってみましょう。休憩所プラカード読まれていた。さあ距離取って、ここでしっかりコンボが決まる。ダウン攻撃も当たって、さあ神ギア落ちてしまうんです。これはカウンターで当たったらダメなんです。なんかすいませんでした。やばい、高野さんですね。はい、休憩飛んで、生投げ通る。おっと、ちょっとミスったか。いやー、あの前回転をしっかりカウンターやってきましたね。さあ、アメさん取り返して、1-1。休憩がまたぶっ飛んできたぞ。しっかりミスった。さあ、電池で取られて、側面。おっと、ゲダしっかりガード。だから、角腕と高橋さんが電池でいなす。さあ、側面攻めが続いて、投げが通って、ダウン投げも、通って残る。さあ、どうする？さあ、さっきリーチをかけたのは、高安さんです。お、しっかり割り込んで。で、しっかりガードする。下番割り込んで、前回転を通す。しっかり角換返して、さあが、この技のさばき性能は半端ないんです。さあ、またぶっ飛んできたぞ。さあ、どうする、アメさん。一応ここで入れ替える。あんのか、あっと、しっかりガードする。おあー、46P が、かすりもせず。さあ、高野さんの勝利です。おめでとうございます。では、敗者復活、2位決定戦がありますね。